はい、じゃあ行きますか。武田神社ちょっと寄り道してきました。ズドドドドドドドン。目的地へのルート。まもなく武田を左方向です。ハイゼミナール、
です。およそ6キロ先、右方向です。今からですね、向かっているのはですね、伊沢イオン伊沢店ですね、旧伊沢サティですね。なるほど。自分はですね、これ勝手につくんですよ。勝手に消えるんですよ。それでそういう設定が してあるんで、何も触らないでいつも勝手に光るんですよね。なんか暗いとこ行くと。でもなんかそれもしないで、なんかずっとなんか真っ暗なままで走ってるとかってどういう考えなんだろうな、あれ。皆さんにちょっと本当聞きたいんですよね。何が理由なのかっていう、何が理由なのかっていうのと、なんだろう、何をしたらつけてくれるのか、そういう人は。まあ多分ね、違反じゃないんでしょうね。多分ライトつけないっていうのが、多分ちょっと分かんないですけどね。私はちょっと、でも極端に真っ暗な状態でもつけない人いるんですよ。本当にもう本当高速とかでも真っ暗な状態で、だからそれが何なのかなっていう、自分だって嫌だと思うんですけどね、あの暗くて。そこがね、なんだろう、その意地になってるのか、意地になってるのか、なんだろう、今更つけてられるかとか、もう今暗い状態できたんで、もうこのままもう暗いまま帰っちゃいとか、なんかたった一手間なんですよね。なんかそれがなんかできないのが理由がね、わかんないんですよね。もうウインカー出さない人もそうですよ。たかがウインカーじゃないですか、と思っちゃうんですよ。どう思いますかね。はっきりわかんないですよね、皆さん。まあこれはもうちょっとね、多分ね、答えはね出ないと思うんですよ。多分その人じゃないとわかんないですからね。まあやめておきます、この話はですね。ここまでにしておきましょう。
今からですね、ちょっと伊沢向かいます。もうそうですね、伊沢のところに向かったら足湯があるんですよね、あそこね。足湯ができるところ、やっぱ温泉街だけあってね、そこ行けたら行こうかな、それ考えてるところです。山の手通り、山口学院中高校、山中市学院高校ってなんかいたな、なんか甲子園で。まあ甲子園はね、あんまりね、自分はね、ひいきしてるからね、あんまりね、まあ野球とか甲子園とか別に嫌いではないんですけど、ひいきすぎっていうのもね、なんかね、なんかおかしいんですよね、そのマスコミのなんかその昔の、もう戦前とかさ、その時代からずーっとなんかもう高校野球びいきしてるっていうのは何なんだろうな、それ。あのツイッターでもね、載せたんですけどね、私ね、何なんだと思うんですよね。皆さん分かります？高校野球びいきしてるっていう、だっていっぱいあるスポーツあるじゃないですか。バスケットもあれば、水泳もあれば、もう野球以外のものがいっぱいあるじゃないですか。百人一首とか、あとはもう普通にテニスもあれば、もう何でもあるわけですよ、高校の、もう大会なんて。だから大盛り上がりさせればいいじゃないですか、マスコミは。なんで悲劇してるんだって。まあ多分数字が取れるのか。でも数字が取れるっていうことは、なんでその数字が取れるんでしょうっていうのを言いたいんですよね。なんで数字が取れるのかっていう、それがやっぱ好きなのかな、そのジジイとかがやっぱ見るのかな、高校野球とかあんな盛り上げると。そこが不思議なんだよね。自分がもう自分の応援してる高校でもないのに、それ見て何がいいのかって思っちゃうんですよね、自分としてはですね。まあ自分は何もそういうのはあんまり興味ないんで、まあ興味ないって語弊がありますけども、興味あるものはやっぱりほら応援するじゃないですか、普通。何でもそうじゃないですか。難しいですけどね。将棋好きだったら藤井さんが好きだったら藤井さんを応援するとかなんかあるじゃないですか。でも高校野球、まあ、野球が好きなの分かりますよ、もちろん野球が好きです。それでその後にその例えば、沖縄の高校と例えば北海道の高校やりますと、だって自分が東京ですと全然関係ないじゃないですか。それどっちが勝つとかは関係なしで応援するってことなんですよね。なんか不思議な、ちょっとね、不思議に思っちゃってるんですよ、私ですね。ちょっとそれがなんかね、その応援の熱の入れようのね、訳をね、知りたいんですよね、そのファンに。自分はね、ファンじゃないからそこまで、結果は優勝したんだぐらいの感じですけども、もうどんどんしても熱は同じですよ。なんだろう、そこの野球にしろサッカーにしろ一緒ですよ。ああ、このサッカーこの高校優勝したんだかっていう感じと同じぐらいの熱なんですよ。その数字が取れる理由が、まあでもね、やっぱり日本人っていうのはやっぱりね、もう体に染み付いてるんですよね、その野球っていう、まあ、野球と、まあ、相撲か。多分なんだかんだ言ってね、今の若い人とかもなんかジジイみたいな年寄りになると、もう絶対になんかね、相撲を見るわけですよ。わけわかんない、なんかそういうね、血が流れてるんでしょうね、わかんないですけどね。不思議なもんだなーっていうのはふと
くと思いますね。やっぱりそういう伝統なんでしょうね。いいもん見えてきましたね。すいませんね、こんなね、なんかくだらない話をしちゃって。伊沢市じゃないんですよね。笛吹市なんですよね。これはね、私も知らなかったんですよ。ちょっと前まで。多分市町村合併でね、笛吹市なんかなかったと思うんですよ、当時。あの平成の大合併の時になんか変わったんですよね。笛吹市って絶対なかったですからね。伊沢市だったんですよ、確か。伊沢町なのかわかんないですけど、当時はですね。だってあの自分が住んでたところがあそこの何ですけど、射水市ってあるんですけどね。あそこだってもともとはその新港市っていうところと射水郡っていうのところと、あとは小杉町っていうところが合併して、およそ500メートル射水市になったっていう感じなんですよ。だからまあいろいろね合併してるんで、この笛吹市っていうのも多分ね伊沢市とかで何かとね合併してるんですよ、これ。およそ300メートル先、西海橋北詰を右方向です。ラーメン戦艦激うま。一緒なのか。西海橋北爪。ここを右です。太平洋セメント。あれがあればいいんだけどな、屋上の駐車場が立柱があれば嬉しいんだけど。あるかな。あ、こういうね、こういう通りなんでしょうか。なるほど。およそ300メートル先、右方向です。なんだ、踏切でもよかったんだけどな。あ、あるね。よし、これ絶対にこれは立柱だ。屋上行くぞ。屋上行きますよ。まもなく右方向です。実際の交通規制に従って走行してください。ででイオン。ここを右です。まもなく目的地付近です。運転お疲れ様でした。今日は信玄餅、桔梗ですね。なんで桔梗なんだよな。それなんかやめてほしいな。桔梗って言ったらあの光秀の名前なんだけどな。なんだ桔梗信玄餅って。なんかやだな、光秀ファンとしたら。
何、屋上開放されてないのか。それはしょうがねえな。失礼しますね。はい、どうもー。